国会は政権交代後初めての党首討論が行われました。このところ追及が甘いという声もある自民党の谷垣総裁が支持率下降気味の鳩山総理と対決です。自民党の谷垣総裁が党首討論で選んだテーマは政治と金だった。確定申告スタートしていろんな方の反応が出ております。知らなかったで許されるのはおかしい、開き直らないでと怒ったとか、首相がこれまで払わなかったのだから自分たちもいいのではと、こういう議論が出ております。こういう批判に対して総理は何とお答えになりますか。誠に申し訳ない、その思いでございます。国民の皆様方の税金のおかげで予算というものを組ましていただくことができるわけでございます。今までの政権と新しい政権との違いといえば、1円たりとも税金の無駄遣いを許さないと、そのような思いで私たちは頑張っていきたいと。総理には大変申し上げにくいですが、平成の脱税王という言い方もあるんです。そういう方が徴税をしてくれというのはね、これは悲喜劇だと私は思いますよ。庶民が考えておりますことはね、総理や何かは免れるかもしれないが、自分たちだったら畳までひっくり返せて全部持っていくと思ってんですよ。だから単に徴税に対して嫌になっちゃうなっていうだけじゃないんです。今国民がうすうす感じてることは、この国には法の支配があるかどうかということを感じてるんですよ。総理だから許されるなんて話は当然ある話ではありません。そんなことが許される世の中であってはならないということは肝に銘じて、私もそのように思っておりまして、特別扱いになるというようなものはなされるはずではない。私腹を肥やしたり不正な蓄財をしているというところではないところもご理解をいただきたい。政治と金に絞った谷垣総裁、さらに追及するのだが、政権発足後支持率が下降気味の鳩山総理。総理は去年の夏頃に戻りたいっていうのが本音だから。総理周辺の見立てでは、鳩山総理は去年の夏、政権交代直前の野党時代に戻りたいように見えるという。新たに小林千代美議員陣営が違法に選挙資金を受け取った疑惑が浮上。三大政治資金疑惑と言っていいんでしょうか。民主党の政治と金以外にも、普天間基地移設、子ども手当、予算箇所付け漏洩問題、消費税論議など鳩山内閣が抱える問題は山積している。これはうっかりおっしゃったのかなと思いますが、母に聞いてもらえば分かるとおっしゃった。これは全くの作り話であります。これは母に尋ねていただいても結構でありますし、谷垣総裁は鳩山総理が母親に金を無心していた話が事実かどうかはっきりさせるべきだとした。これは今までだってですよ、出張尋問とかそういうことだってあるわけですから、そういうことも我々は検討していただかなきゃいかんだと思いますよ。贈与であるかどうかの鍵を握っているのはお母様だということだと私は思いますね。お母様のご意思はどうだったんでしょうか。そのことを総理はお調べになりましたでしょうか。本人同士が話をすることよりも弁護士同士の確認の中で何が事実であるかというものを、ある意味で中立の立場で調べ上げていくのが正しいのだと思っておりまして。もったいますね。今までのもう一回テープレコードでもう一回聞いてるような感じですね。集約をされていく中で、現職の国会議員、元秘書も含めて3人逮捕された小沢幹事長について責任を取れということはおっしゃらないんですか。おっしゃったらいかがでしょうか。今大事なことはこのような中でそれぞれの政治家として、そのなぜこのような起訴になったか、あるいは不起訴になったか、その理由をしっかりと国民の皆さんに説明をする、その責めを果たしていくということではないかと思っておりまして、小沢幹事長が国会へ出てこられて、それでしっかり説明をされる、こういうようなことは総理ちゃんと指導なさいますか。必要であればぜひ国会の中で判断をされるべきだと思っておりますが、私の方からそのことを進言することは十分にあろうかと思っております。説明責任を果たされなければ、あと残る道は退陣ですねと、いうことをもう少しはっきり申し上げればよかったかもしれません。
私は100点だったんじゃないかと、こういうふうに思います。